この漬物うまかですね、みたいなあんたとこのお母ちゃんどないんだ。あんたは何と作れたことが言うとっとね。もう喧嘩やな。これ、おっさんどうなの？もううちのお母さんが怒ってしまって、もう勝手にしないって言って、家が出て行ってしまいました。はあ、でももう娘に子供できたんだからね。これでどうなったんですか？結婚式はやったんですか？やらなかった。結婚式は挙げてます。結婚式挙げてください。新婚旅行は？新婚旅行もしてます。そういう言うてるうちに奥さんお腹大きくなって、で子供はもう生まれたんですか？生まれて今2歳になります。もう2歳になる。はい、名前は何ていう？名前はソータって言います。ソータはどんな字？音楽、演奏のそうです。奏でる、奏でる。演奏の